Once upon a time, there was a happily married couple. はい、皆さんこんにちは。ゆかチャンネルのゆかと。すんちゃんです。ゆかさん夫婦です。これからマートに買い物に行きます。はい、まあ普通のマート、大きめのちょっとね、マート行って。皆さんが韓国旅行に来た時とかに、ゲットした方がいいアイテム5個をご紹介しようと思います。はい、まあ、韓国来て7年ぐらいのおばあちゃんですから聞いてもいいと思います。それでは行きましょうか。ゆかぴこっちですが、サンジャン。ここを来てもう3年ですけど、場所わかんない。ゆかちゃんが大変じゃん、大変じゃん。おね、おすすめしたいのは1、サムジャン。サムジャン、そう、サムジャンは刺身とかスンデとか、あとお肉とか食べるときに使うんだけど、それをね、ぜひ買ってってほしいと思って。一応うちらが好きなのはこのヘチャンドゥっていうこのブランドのもので、でこれがお肉専用の、お肉のやつはちょっと辛、ピリ辛なのだから、ちょっとピリ辛が好きな人はこっちで、じゃなかった甘いのが好きだったらこのサーキュットっていうのを選んだら OK です。これも大事ですね。そう、うちらは結構ピリ辛が好き。ピリ辛好き、うん、そんな変わんないと思うから、うん、全然安いのでいいし、うん、でもうちらは結構ヘチャンドゥルっていうのが好きです。2個目は、はい、なんかジャージャン麺ってさ、やっぱ韓国ドラマによく出てくるし有名じゃん。で、いろんなインスタントのジャージャン麺があるのね、うん、いろいろ試したけど、でもやっぱりオリジナルに戻って、はい、私はそれが一番好きなんだけど、うん、それがこれです。ノンシムジャーバゲティ。チャラチャラチャチャチャーン、これです。ジャーバゲティ、まあ、やっぱりこれに最後は戻るんですね。そう、やっぱりね、いろんな旅をしましたけど、もういろんなの試したんだけど、でもやっぱりジャパゲティが一番かな、はい、結構これね、作るの難しいかもしれないんだけど、最初はあのラーメンみたいにお湯を入れてグツグツするじゃん。そしたらその5分やったら水をちょっと残して、あとはお湯を捨てるのね。ただそのちょっと残すのが大事。それ忘れないとスープカタカタになっちゃうし、水が多すぎるとゆるゆるになっちゃうから、皆さん試してみてください。3,850円程度。3つ目は、はい、なんか辛いのとかがあんまり苦手な人もう多分全員好きっていう味がこれ。あー、もうこれは大事。これ私本当大好きで、ソルンタンみたいな味がするの。サリドムって言います。でこれは本当になんかちょっとほっしたい時に結構食べたくなるから、はい、これも5個入ってて385円ぐらい、はい、特に一人暮らしの皆さん絶対買ってってほしいな。落ち着くからおすすめです。じゃあでもあの韓国は辛い麺が有名じゃないですか。辛いの、辛いのも1個ちょっとおすすめしてください。すんちゃんが好きなのはこちらになります。皆さん、もう私はこれだけです。なんかね、落ち着くんでしょ。でも確かに美味しいのね。そんな辛くないけど、でもちょっと辛い韓国のラーメン食べたいなって思った時はこれおすすめです。キムチサバル麺、値段は70円安。はい、最後かな、ラスト。お菓子ですね、韓国のお菓子、はい、ホームランボール。なんかさ、日本にもあるの、似てるやつ。シュークリームみたいな生地にチョコが入ってるやつ。でも日本のより圧倒的にあの中のチョコの量が多いから、なんかこう食べた感じがするっていうのがすごい好きで、私の幼なじみの前も好きいつも買ってくの。そう、これおすすめです。これは360円、3,600円。はい、男は必ずこれです。これですか。好きだよね。絶対これ。おじんごを食べてます。こんなにいっぱいあるけど、これかな。美味しいんだよね。ちょっと甘いよね。ちょっと甘い。クラッククラッククランチ。220円。はい、はい、あとおまけで韓国おかゆすごい有名じゃん、で美味しいじゃん、すごい種類がいっぱいあるから、
もしなんかちょっと軽く食べたいなとかいう時にホテルでね、うん、こういうビビゴのやつはすごいいいと思う。これはアワビ、牛肉、あとこれあのかぼちゃ、ちょっと甘めのやつもあるし、あとは野菜、おかゆもあります。値段はこれぐらい、うん、これはもうチンするだけで大丈夫だから。美味しいっすね。そうそう、はい、はい、それでは韓国の普通のマートで探せる、はい、おすすめのお土産とか、あとはおすすめのもの、そうそう、うちらが好きなものなので、皆さんも韓国来たらぜひ試してみてください。はい、それでは今日も最後まで見ていただいてありがとうございました。はい、インスタグラムと TikTok フォローとチャンネル登録もお願いします。次の動画で会いましょう。はい、バイバーイ。